回転ため感覚4回目です。今回は右膝を絞って右肩を引き、左足をこのように右足に対してクロスするように上げます。それに合わせてクラブを振り上げボールを打ちます。この時に右膝我慢して右肩引いて左足で振る。また回転しながら左足で地面を蹴ってあげるのではなく、この右肩の引きで左足を上げると。左足で地面を蹴るわけではありません。そして左足の力で体を回していくということですね。当たりはどうなっても構いません。それからスピードも速くなくていいです。この動きの構図ですね。右膝絞って右肩を引いて左足でボールを打つということですね。これをやってみてください。